ネイルのスクールやりたいき、はい。そういう話今日しよう。ネイルの、巻き爪ですか？爪というわけではなくて。いや、まあ巻き爪やね。けどな、そうだよな。設計図だけ決めとかないと。設計図だけ決めて。器具の開発が優先よね。器具ができてないのがね、先へつまがない。セミナーやって終わりっていうだけでしょ。おはようございます。昨日参加してましたね。当たらなかったです。そうですね、昨日ね。その後話せました。ご紹介して。あ、よかったですね。掴んでましたか。やっぱり親との関係性ですね。これがクリアになったみたいな。ああ、それは良かったですね。去年の時点でクリアにしてた部分もあったみたいなんですけど、さらにクリアになったみたいで。ああ、それは良かったです。そうですね。あとは奥さんとの関係性も良くなればなと思ってます。ああ。もう離婚しちゃってるんであれなんですけど。ああ、そうなんですね。大阪行ってきたんですか？いや、僕はズームで参加してました。はい、オンライン。LPN っていうのは基本的には大阪に行かなきゃいけないんですか？いやいや、オンラインでもできます。はい。今何でもオンラインでできる。何でもできます。あ、矢野先生がちょっとびっくりしました。僕の後輩はシリーズには申し込んで。あ、そうなんですね。やってて何分やってんの？いや、昨日、ランドマークのオンラインコースやってて、最終日だった。おはようございます。矢野先生の本、紹介でやってた人がいて、紹介者セッションで。というわけで、3月中に申し込めば、3月中に申し込めばいいので、そう。わかりました。ということで、今日ちゃんと参加しているので。はい。いってらっしゃい。頑張ってください。先生も朝早くから考えてきるね。7時半から。
様々な状況があると思うけど、様々な状況があると思うけどさ、はい。ちょっと、木原さん、ここで岡山でやるの厳しくない？で、思うような人がもう残れる環境じゃなくなっちゅうで、研ぎ澄まされて選ばれる人はいいと思うけど、右見て左見てもあのぐらいだったら、まあ、ちょっと違う人にみたいな感じだもんね、今のままじゃ。田原さんこそさ、コーチとか行ってくれんかなと思うけどね。行ってくれんかなと思うけど、行かないのね。お願いしたことはないけど。言いなさそうな感じでますね。さすがにね。さすがにっていうか、なんかね、なんか何も変えたくなさそうな雰囲気が。すごいよね。何も変えたくなさそうな雰囲気がすごいっていうか、何も変えたくないから、それが動きに出てしまうと微妙なんよね。わざわざさ、爪の保険とかもさ、会社から出して、保険のかけられちゃうわけやんか。彼女がそこで収益上げたのいくらやって話やんか。それが事実で、ゼロで。どうどうしたらいいやろ。それこそね、昨日、柴田先生から聞いて、そういうビジネスをやるんだよね、今。そういう重症の障害者福祉の施設を立ち上げるっていうのをお手伝いするっていうビジネスを、そうそう、フランチャイズを募集しようと思ったけど、まあ多分だから募集ができなかったんやね。だからもう立ち上げシーンに変えて、実績作りやってんねん。本人が書類を代行して書き入れるんだね。申請書が結構大変で、350枚ぐらいかかるのね。それはやばいです。まあ、そう。まあ、トレーニングされてるんでね、ペーパーを書くだけだったら、それは書けるぐらいだけど、ああいうのって結構めんどくさく決められたものを書かない。そうなると時間がかかるなっていう感じで。まあやるとなったらとりあえず1回目ぐらいはお願いした方がいいやろなって感じがするな。僕が実行したけど、この時にね、面白いかもね。もう本気そうだもんね。
わさび。一回の量はパンもあります。何時って言わない。メールでも言ったけど、解剖実習の宣伝をしてきてね。はい。うん。興味を持つ人は持つけどね。あとは、規模がめっちゃちっちゃい人。何の話を言ってるかよく分かってなかった。まあ、いけるわけないじゃん、そんなんっていう。ちょっとそういう雰囲気。まだここもらって教会？そうなの？あそこ教会じゃないな。公園の裏。
器具のさ、あれ器具どれぐらいつけとってんだ？いや、まだつけてます。あ、マジで？はい。こんな？まあ、ちょっと後で見てもらっていいんですけど、はまあ、広がってきてますけど、うん結構上の方につけてたんで、うんちょっとこう、マイナス方向にちょっとめくれてるかもしれない。爪が。目マイナス方向に。はい。結構な、あれが強いぐらい。結構、その多分引っ張り続けてるんでしょうね。そういうことか。ネガティブの方向にはいかんでいいよね。僕の接種券が早く来てくれんかった話よね。接種券が。はい。もうこれでしょ。キャビーマックスのポスターだったら、昔のやあれをキャンペーン用に入れたい。そのことありますって言って、はい。探してみます。そうでもして、あと4人の治療術のページと、ダイエット&ビガンセンターのページのリンクが全然なくて、つながりが、4人治療術のページからキャビーマックスっていうのを探すことが分からない。はい。でもそれも売れない一つの原因。そこをリンクにさせるようにお願いしたい。はい。ダイエットっていう大事にダイエット、トレーニングになっちゃうんですかね。でしたかね。過去も見たら、多分そうだね。これは違う。キャビーマックスをやりますよっていう大事だよ。そう、はい。もうこれ。なるほど、キャビーマックスやりますよっていうのが広告でしか出してない。あ、広告で違う。いや、今は出してないですけど、そうするだけ運用してない。つながりを作ってそう、そことつながりを作らんと、あの機械永遠に使われんけど。
食事は高いしよ、ブレックファーストね、1000ペソ払ったよ、俺。ブレックファースト。いや。ダイヤモンドホテルで。ダイヤモンドだよね。1000ペソも朝食出してくるんだったら、これ500ペソの楽だよな。バカだよな。まあ、しゃあないじゃん。ダイヤモンドホテルが。それのシミュレーションがあったらね。ダイヤモンドのいくらまで。I don't know. まだ困ってない。Stay in this planet. Maybe 1,000 to 1,500 pesos. Cheap. 見上げ。見上げおお何これ見上げって。ハンディクラブ。ハンディクラブ You want to buy inside? Inside? Come here. What to eat 30% discount. Huh? Discount. Oh. Inside? おはようございます。おはようございます。
YouTube チャンネル、ジャパニーズ C チャンネルは、英語の先生も結構見てくれるぐらい。多分やけど、YouTube 開けたら、あ、先生おはようございます。YouTube 開けたら、僕がトレーニングしてる姿が見えたり、いいねを押してくれ違いと思う。ということだと思っている。知ってる人が教えてしてくれてると思う。朝日の自由生還の時の同級生だった少しだけ年下の子だけど、びっくりしたけど、なんか奇抜な髪の色にしちゅうなと思ったら、はい、真っ白の白髪になってあ、白髪や。真っ白、白髪だらけだって、真っ白。もう黒がほぼない。じゃあ40代。40代前半。真っ白。奇抜な、まあ、なんか金髪かなんかにしようかなと思って、光の、そうじゃなくて、本当に真っ白やなと思って、これはわざとじゃないなと思って。成功的な経営してる。うん。岡山で。福山で。やっぱりでもみんな、あれだね、憲法使いよね。あ、そうです。うん。憲法使った方がいいんじゃないかって、なんか思ってきてしまう。た方が思ってしまったじゃなくて、もう分けてやった方がいいよね。っていうふうに思って、やっぱりそう思う。AKB みたいな仕組みを。自費でやりたいっていう人は多いとは思うけど、でも、認められなかったらそれは成り立たんわけだから。自分からの評価でもなく、お客さんの評価もなければ。なので、店舗でトレーニングして、良さそうやったら、自費のいいっていうのは、感じないなと思うけどね。誰かしもがそれをできると思うのはちょっとおかしいかもしれない。おかしいかもしれない。おかしいと思う。そう感じてきた。状況を見ると。本当だからね、ゴリゴリの健康使い。次の面にもあるんやろうけどね、多分。ゴリゴリに使ってらっしゃいますね。あ、そうですか。うん
and your friend? Yeah.いずれにせよ竹本さんには話さないからと思うけど、はい。まあ、証券が手を貸してくれる、そういうのも僕が証券っていう。どういうふうにですか。まあ、結論から言ったら、選ばれるだけは全ての要素は言わないわけですね。メニューの提案もうまいこと言えないわけで、意識が低い。はい。機会なんですよ。ものは、ダイナックスとかもいろんな提案の仕方があるわけ。そんな考えが分かる通り。足が向くになってきたら、足が向くこれこうやったらできますよ、こうやってみませんか、一緒に。言えばできるわけです。それが意識が意識にないんですね。一つの凝り固まった形しかできない。コマが低い。そしたらもう環境下げるじゃん。他の場所行って新規がバンバン取れる場所に。一番ベストはですね、この場所で新規がバンバン取れる場所に行って、なおかつ健康を使うっていうのが一番いい。そのままそこまで下げたらいやね。それでも、それはこういうふうに言いたいかもしれない。頑張ったら人は変わりますよ。自由な年間と付き合っていて、そんなに短期間で変わりますか？変わる選択を取ればあれですけど、取らないのであれですから。そしたら、岸さんの環境を変えるしかない。そういうタイプですね。やめる。でもそうそう、それはしょうがないんじゃないかなと思うぐらいですね。
そういうのが難しいんじゃないのかなと思っているけれど、どうなっただからもう選択をさせる必要があるんですよね。こういう方法とこういう方法あります。そうまあ、今のままであそこに漏らしても、まあ、このままそんな気がする。ちょっといろいろ変えるだけのマインドセットがないかなと思って。南区でやる黒川先生っていう人がいて、はい、うちのメルはもうとっても知り合いけど、集中っていうんだけど、リストも決めましたよ、なんぼか。そうそうそう。そういう活動をされてますね。整骨院に。そうそうそう。ね、1000ぐらい持ってらっしゃる。で、面白いこと考えたんやけど、今度、介護学実習やるわけやんか。はい。4月の半ばぐらいにまたマニラに行くぐらいやけど、今年やるつもりで行こうとしてる。はい。で、そのぐらいの人もっていう先生って結構おるんじゃないかと思う。まあ、おるでしょうね。うん、なので、僕らも今のこのままではパワーが弱いわね。なので、メルマガで弱いだけど、協力を煽ると。それまでことを僕たちのそのリストが増えるような。でかつ、その勉強会に対して、介護実習とかっていうのに対して、お客さんをこう流れていくのか。というふうな呼びかけを、その人がテレビはそう。それも考えた。YHC のリストを増やすっていうことと、介護実習に対してお客さんを集めるという、この2つ目的になる。コラボレーションするのがいいでしょうね。そのお金はかからず。そう考えたら、僕は思ったら、専門持ってるやんっていう
でも全然聞こえてこんよなっていう。1000ぐらいじゃやっぱ聞こえんだよなと思って。でもその人おるんやろなと思って。で、あ、呼びかけたら面白いかもしれんなと思って。YouTuber がめちゃめちゃコラボしてるのが、それが目的。それが目的でね。なので、僕らもそういう目的で、その人たちとコラボして、その人たちもチャンネル登録者じゃないけど、サブスクライバーが。サブスクライバー。サブスクライバーって言うけど、リストがね、登録者が増えるわけです。完全にメリットはお互いにあるね。大阪でセミナーがあって、1000ぐらいリストあるって言ったもんね。大阪で。なんか、一風変わった格闘なんとかし。はいはいはい。もっとあるかもしれないですね。あ、そうなのよ。はい。で、そんな人がいっぱいさ、そんな人といっぱいコラボしてったらさ、結構すごいんじゃない？すごい。すげえいいことになるんじゃない？その企画も練ろうよ。どういうフローでいくか。島さんの番組ばっかり見るよね。アキラ先輩どこ行ったかよ。これがフィリピンの KTV ネタのフィリピン。全国で感染者が500人以下で。フィリピンですか？フィリピン全土で。すごいですね。いや、嘘やろ。もうなんか数字を隠してそうですね。それいや、それは思った。でも、見たらね、接種に関するルールっていうのがかなりちゃうくて、あ、これってもしかしたらこういう感じでいくんかなと思って、ブースターショット、接種会場とかじゃなくて、いわゆる町内会の人が来て、ブースターショットやるって聞いて、やるって言ったらそこでやるわよ。と思って。すごいですね。すごいな。でもしこれが町内会単位でやるとしたら、それはめっちゃ早いわと思って。君チャンネルっていうところでやると。もうバランガイの人が来て、ブースターショットやるって言って、椅子に座って、
めっちゃ懐かしいね。2年前か。はい、お疲れ様です。相変わらずマニアから失礼いたします。今日は今、日本にいらっしゃる海のマサさんと一緒に、撮影をさせてもらってます。おめでとうございます。3月25日のマニア氏の海外に来たと。1月の終わりから2月の頭までね。最後にフィリピン。最後にフィリピンそこから2ヶ月後かぐらいに2ヶ月後ぐらいに医学部学習入学にチャレンジすることを決意して、そこから僕の時間が時は止まっちゃったよ。ぜひ連絡するようにして来てください。PDL と同じナンバーを PSPT で取得するので、ちょっとね、多く間に合わないですけど、まあ、多くまでは、マイナ新聞の広告の方、ネット広告の方に私のしてもらったんです。まあ、キャッチアップしないからね。勉強はできるようになったけどね。わあ、すごいんでさ、僕すごいこういうの興味あるなと思ったんだけど、昔、ビリギャルっておったやろ。ビリギャル。流行ってた。あの人、教育活動しようとして、教育者として活動してるらしいだよ。で、ある天気が一個訪れて、本物の教育、日本の教育方法の世界だと思うやつから、アメリカで、海外で学んでいこうと、そんなん帰れるわけないよ。気がついて、めっちゃ勉強して、コロンビア大学に、大学院に入ってやって、と思って。コロンビアは、翔平は知らんと思うけど、MIT とか、スタンフォード、UCLA、そのレベル。ハーバードと肩を並べる、超有名校。そうなんですね。そうね、日本で言ったら、一橋大学とかそんなくらいやろうか。一橋って聞いたら、どこやろうと思ってしまうかもしれんけど、一橋ってわかる？一橋大学、まあ、名前は知ってますけど、やろう。有名大学だっていうのは知ってます。ねえ、そうだから、実は一橋大学ってさ、東京工業大学とか、阪大、京大、九大にもう、より難しいかもしれないと思われるぐらいの、すごい超有名国公立大学だよ。国公立や。そう。そうだね、一橋。そう、知らんかった。だから、コロンビアってそんな感じ。イメージで言ったら。そうですか。じゃあ、その、開店には間に合わないと思うんですけども、お店の方の電話が、10月に作っておりますので、ぜひ皆さん来てください。僕もね、3月25日に実況、多分日付さんの作品に実況するんで、ぜひ、3月25日、夜7時からね、そうです。そっちでマサさんとみんなとも一緒にお会いしましょう。ぜひ。飛んでる人とか、フィリピンにおる人とか、そうなんですよ。アンヘレスの陽気だから、で出してピングやけど、もうマジで普通やもんね。大丈夫だなっていう感じ。思ったより戻ってたよ。フィリピンになってたよ。あのフィリピンになってた。僕たちが知っている。とは言っても、僕らフィリピンはもう今あんまり行かないんですけどね。3月25日っていうと、このね、動画がね、公開される週の金曜日なんですね。金曜日の
その人がたまたまフィリピンに来てるというか、帰ってくれな、フィリピンに来てるから、一体と思いますし、それからフィリピンに在留されてるから、まずその国の中で少なからず、フィリピンに駐在されてたり、自分が住みたいから、それからやっぱりいるんですよね。ぜひ、見てらっしゃる方も、見てらっしゃらない、この動画を見てらっしゃる方もいると思いますけど、見てらっしゃらない方もいっぱいいらっしゃると思うので、お友達なんかに会をオープンするんだから行こうと言っていて、ぜひいらっしゃってみてくださいよ。それから、前向きな話がもう一個あるんですよね。この動画を見てくださっている方、ぜひ、フィリピン経済研究所の方で、マサさんからね、プレゼントしてるんで、フルーツが人からプレゼントみたいなクーポンをフィリピン経済研究所の LINE で流しますので、オープンの日、3月の25日に流しますので、3月の25日までに LINE の方に登録していただいて、そしたら LINE でメッセージがクーポンになると思いますので、それをね、パラランジさんの方に見せてください。そうすると、クーポンしてたらプレゼントしてください。ね、前回ね、マサさん、フィリピンになった時も、もう、フィリピンに僕と遊ぶ暇なかったもんね。僕は遊んでほしかったんだけど、松田さんに時間がないから、ほとんどもう全く遊ぶ、ほとんどっていうのは全く遊ばなかったよね。僕と一緒に、一瞬ご飯一緒に食べましょうみたいなことがあっただけで、必死でマサさんに準備されて、今回オープンに飛びついたということで、こういうことってもうみんな帰ってきてくれたんで、これがなんか待ってたらしいですよ。そういった、タイに前からいた女の子が復活ですよ。なかなかね、そういうの珍しい。まあ、新しいかもしれてな新しい子っていうのはね、引っかかってない。なんで、そういうぐらい今のところ。で、だから、今日も自分で、向こう、マサさんも聞きながら自分の時はそうなんだよ。そうだ、全然知ってる。なるほど、なるほど。じゃあ結構ね、最近の国が考えて、それでもコラボのやつどういう設計でしょうかね。結構やりやすいのは、何くらいなの？なんかコラボ動画で撮ってお互いにまあ、皆さんに仲いいと思うんですけど、お互いがお互いの報告しぐらいとかね。何十人いるったら結構もう上等じゃないですか。それはいい。で、まあ、ほとんどの人がこっちの方がリストが大きいよね。相手は便利になりますね。そう。だけど、僕らもこれやっとうと思ったら、そう広告ベースでなる。それやるともう無理やもんね。広告ではもう無理やなと思った。だからそれをやろう。動画撮ろう。それか、セミナーを開催するか。両方やろで、う。両方やろう。そんなちょっとぐらいで反応しないですよ。もうこれは分かってますんで。めちゃめちゃ、まあ、それで接触頻度も僕らも上がるし、自然と、もう上がらざるを得ない。で、それぐらいの感じに接してると厳しくない。そう。1回目、2回目で、はい、終わりみたいなぐらいだったら。まあ、そんな感じで、まあ、やろうよ。
大量行動いったるよ。大量行動しかないし。これ、ここの、受け側はさ、こちら側のさ、展開としては、ええ感じに受けがあるわけ。あ、どうやって見てるんですか？この間設計とか。入る前、ねなので、そこにアプローチするのは、この最初のね、だから今はこれぐらいしかない、これぐらいの感じでこう流れていくしかない。これにもう一個足すような感じのイメージがある。より牛乳数が多くなるっていうイメージですね。まあ、そういったような。これを伸ばしに行くっていうようなアクション。無茶しなきゃいけません。無茶されたお客さんはもう、ドリンクで何十杯とか何回も番組あるかわからないけど、まあ、基本料金というか、女性一人示して、その方にドリンクを一杯差し上げると、なんとか気がする。そういうことですね。はい。まあ、大体そんな感じで、大きな記憶があるのが、から2000ペソ、いくつかいただいたぐらいです。よくあるそうです。そうなんですからね。医療機器販売の人と前、言えないのつながり伝わった。まあ、でもそれは、どんだけ、どんなその人が今度、香川に来るらしいんですよ。香川に来るらしいんですよ。香川に、整骨院もやってるんですけど、整骨院用とかの予約システムとか、結構管理システム自社で作ってるので、その先生とちょっと食事するんで、ご飯一緒にどうですか誘われて、それがね、金やね。金やものなのか。はい。あと、ワインも出してる。25日いわゆるこれは要するに、 5時から入場料、契約箇所の中で無料じゃないのサービスで飲める25日のがワイン何時から ?25 日の17時から。あと、あれもちろん、大丈夫。あれはもちろん、もちろん、サムゲルライト、中村先生。サミングライトとサミングアップ、フレーバードビア。どこ行くか一回ここに来てくれるらしくて、で、そこからちょっとこの辺でご飯食べましょう。そうだ、そういうことだね。それはありがたいね。焼酎はジンだと金面あり、ウイスキーがいい人はジョニー・ウォーカー。2時間、3時間ぐらいです。あと、ブランデーは3時間ぐらいで考えてるわけです。ああ、その後そんなことね。ブランデーね。マジで。企業。本当に。で、3時間に乗りたい。2時間半じゃないの。それと、まあ、コーラ、スプライト。そういうね、ソフトドリンク系の。はい、お疲れ様です。このどの方、医療機器メーカーの方が来ます。で、その香川の人と会う。で、香川の人は岡山に来てる。大体ロビンソンを選んだ南の方にある。そうですね。エレベーターを起点として北の方に。なんかちょっと面白い。非常に今、何さんやったっけ？中村さん。その医療機器の人は山崎さん。確か60代。いやいや、40代ぐらい。あ、そうなんだ。LM 前がデルティナルが一方通行なんで、40代の人はまだ全然違う。違う医療機器メーカー。違う医療機器。それは医療機器メーカーで、今度は秋田医療機器販売。どっか仕入れてきて。販売メーカーやね。作ってね。どっかからのものを売りが。昔、どこだったかな。なんじゃらメディックスみたいな。メディックス、はい。メディックスで働いてた。今は自営業者。今自営業。医療機器販売で。じゃあこの人とか、この人はじゃあリストの中や。見てます。まあ、皆さん、ぜひ、いいじゃないですか。もちろん言ってますんで、
ぜひお会いしじゃあ、ましょう。その、やってないとあれをだから、お話ししてないですよ。今日設計図を決めない。怖いからこういう感じでやりませんかっていう。で、その、お決まりのワンパターンを、はい、もう何個もやるっていう。そうですね。そうですね。で、まあ、2年間の子供の話が広がった。マジで、そうなんですよ。お店は閉めて、こっちに売るっていう時代があって、結構、3月にロックダウンして、そうですね。だから、7ヶ月と、そうですよ。思うから、ロックダウンして、1ヶ月はついた。1ヶ月はいいかもしれないけど、2ヶ月ぐらいになっても、そういう感じでないのですよ。そうです。連休前の開けないと、ちょっと、4月5月お客さんも来るしさ、3月にね、期末にその彼としても思ってたんですよね。僕らミストの合う理由はね。どんどん広くなる。でも、連休、7月ぐらいには、これちょっとやばいなと思った。なんかそのあたりから僕帰るかもしれないって聞いて、僕はそれでさ、帰そうでも、ブースターショットかも。あでもそんなこと言われても、決めてない。言えないからね。まさかのね。フルトは来てました。まあ、翔平風と基準なんですかも僕は来てないってう、いう。下手したら5年続くかなと思って。そんな風に思ってた。奥さんが来たんですけど、3回目。40度ぐらい熱が出て、1回目、2回目は全然大丈夫だった。わあ、結構3回目ってなってまた違うんだ。でも、本当、大丈夫な人は大丈夫。できるから、ずっともう、来日聞いてます。もうまあ、嫌だ。言い方としてはそんな嫌だね。まあ、コロナの関連でできる人は、まあ、約2年してくれとか、あと、4分の1にしてくれとか、2分の1にしてくれとか、そういうその状況で、で、どうなることか分かんない、先が見えない状況の中でそれをやりくりしもって、結局、負けてくれとか、しばらく払えないからって、それで免除にしてくれって言って、結構言うこと聞いてくれたんですよ。もう、そのお願いばっかり聞けないとか、そういうやり取りの、もう、そうね。継続をそんな、大家さんだって大家さんのその言い分もあるし、生活もあるしね。やっぱり。で、最後はもう結局はですね、もう保留状態で、もう向こうに、ポンとエアコンなんかも取ってきてください。ああ、そうか。結局、最大の目処がつかなくて、家賃が、まあ、払えませんという形になって、でも退去もしてないわけだから、ということで、店のものをいくらか取られちゃった。そうそれで、まあ、僕は2月に行って、ね、来たけどね、この2月に来てね、再開だってなって。家賃半年のそれでまあ、そこからですよね、今度は、家賃払えば、ドア開けて、早い、ってわけじゃないもんね。2年間のさ、そのなんていうの、誰もいなかった、空き家だった人を掃除して、内装してるんですよ。日の割がね、やっぱり閉めると、空気が入らなくなると、日の割がないんですよ。そういうものなんですよね。それでもう天井で2人でやり返しましたね。天井がこれ、あれですか。はい。僕の話だから、ちょっとどうもって言ってみたら、天井全部張り替えてましたね。張り替えてなんか引き付けてたよね。そうです。で、まあ、やってきれいにして、でも、あれだけの期間でよくやりましたね、本当に。すごいスピードでやりましたね。そうですね。もう本当に、まあ、最初は3月の10日にオープンするんだけど、まあ、それちょっとなかなか難しいけど、まあ、そういうふうに。3月の10日に何より来週の、みたいな感じですよね。まあ、僕はちょっと叶わなかったけども、でもまあ、いい仕事したじゃないですか、本当に。このスピードで改善できるんだ
ああ、でも思いますよね。まあ、思ったより痛めましたね。まあ、女の子もね、呼び出す、呼び戻して、で、当時のままでしか使ってなかった。まあ、やめた人間もいますけど、今の人間は大体、その辺の仕組みを作り出さないといけないもんね。そうね。新しい人間の仕組みを作り出さないといけないし、いうふうに言いました。何だったら仕入れ、国内だとかないし、会見で、セリフもがないし。市役所のライセンスをそういうのがあるんだ。頭痛い。もう聞いただけで頭痛い。税金の問題とか。その辺もやりましたね。2019年の1年分ライセンスがあってるけど、2ヶ月前。そうなんだ。3月までしか営業してない。国はストップしたけど、入ってこないでしょ。そういうのがおかしいだろうっていう話はできないから。できないね。で、今、21年のも営業全くしてない。国が止めてるのに、それともあ、再開するんだったら、昔の人が払ってないって言われる。そうなんです。全く国が営業止めてるのに、その間も営業を止めないんですよ。はいはいはい。ないですよ。もうそれももう、交渉何回も言ってもろうて、もうまとめにしても全部、ないんですよ。本当にすごい。それは、まずいその辺もすべて昔の仕組みを復活させなきゃいけないから、会社としての最低の仕組みなんかもあったんだから、そこも全部復活させてた。えらい作業ですね。ちょっと、もうちょっとミラルトの、初請求があったでしょ、2020年。メラルコで元気になっちゃうんですけど、コロナで研修に回れないから、前年実績で勝手に請求はあげてるんですね。そうなのあれって。研修に回れない。メーター見てないですか？回れてないです。それでとんでもない金額が請求してて、それを結局、話にならないんで、その請求額の半分をデポジットで入れて、そこからいろんな証明書を営業してないのに、営業してないときに通常の料金の請求額がおかしいから。営業しているときはエアコンフル回転でテレビの額が来るけども、無人だった期間のその額取られるっていうのは、ちょっとまずいよね。それで、バランスの証明とか、応援の通常用で、結局使ってないから、いわゆるだって何十万円じゃないんですけど、そういう額がエアコンフル回転で何機もわーってね、やっぱり出るよ。その分の電気だけど、無人だけではすごくない。一緒にはゼロなんですよ。今、大変なんではあるんだけど。基本料金が。あれの金額って、基本料金。BNI ですか？大阪です。関東です。関東の埼玉で拠点が。BNI 大阪だね。いや、BNI も関東です。それが大阪市の出てるとそこにつながったら。こんなところにこんなお金払わなきゃいけないんだ。それは小林さんとの書類ですか？あれ、聞いてる書類。どうやって入れるの？小林さんまだ聞いてないですね。聞いてるよ。しばらく行くと、どのぐらいしてからですかって。はい。小林さんがたまたま BNI です。最近何してますかって話をしてて、BNI でやってて、僕もやってるんです。ちょっとつなぎます。だいぶありますよね。楽に止まってさ、あの時はもう一人になるんだなってしながら、笑ったよね。自らに何が全然なってきてませんとか、松崎さんがアイスの店を買ってきたりとかして、超笑ったけど。
実はもう、本当に、ワーキング自体は相当期間が2月かな。2月に始ったんですよ。ワーキングだったら、要するに、6年前僕はもう名前です。に、プロが3お役所もコロナだったら大変だったとは思うんだけど、9月の時点で、9月の時点でもう調べたら、どうも、イミグレーションのノーマークだということがあって、それはちょっと出るか出ないかわかんないけど、でもチケット買って、僕帰りますっつって、荷物まとめて全部引き払って、ホテルに泊まってる時に、大丈夫って言ったら、まだビザないって、みたいな。で、その日に、そう帰る前日に、うちのスタッフの事務員のアランということを、仕事にしてた男が、ビザを、パスポートを受け取って帰ってきました。ビザがないだけじゃなくて、そのね、お役所にパスポートを預けてなくて、それは元にない。パスポートなんてよ。空港行ってもしょうがないじゃんみたいな話で、ちょっと笑いながら2人で話してたけど、笑い事じゃないな。僕も本当もう、一つ前にそんなこと言うから、日本人さんとこんな情報買いましたって。あれ、こんな買い物持ってくるし。まあ、いろんなことでもう、頭がもう、パニックっぽかったんで、そうですね。面白かったけど、まあ、とりあえずね、いろんなことあって、まあ、一旦、あの時、マネなんでバイバイって噂さんとして、その後、そうか、2月に釣り宿っていうことで、釣り宿オープンになって、それがだから、2021年2月から釣り宿やったって、ほぼ1年やってたんですね。まあ、年末まではちょっとやったりしてますね。日だけやって、で、正式に、そしたら今度、まあ、去年の年末ぐらいですか、どこの人に知り合ってきたんですけど、まあ、そうだね、年末に、フィリピン最高的に一旦復帰したいと言って、年末に最高的にまさにやっぱり行くよって言ってたから、そうですね。で、その最高的にするんだけど、言ってたけど、その時にみんなそうだね。みんな待ってて、そうなんですよ。出してたね。そうなんですよ。みんな待ってて食べたね。それで、もう、2月にやったって言ったんだけど、でも、ちょっと友達と僕一緒でしたね、やっぱり。忙しい時期だな。そうなんですね。みんなの世話になってるから。そうだよ。マサさん自分自身のことだけじゃなくて、面白いことだけじゃなくて、ね、ハイラウンジはいろんなもの背負ってますよね、やっぱりね。でもね、やっぱこっちへずっと、まあ、仕事してるんで、もうしょっちゅうフィリピンからメッセンジャーとか LINE で連絡するんですよ。いつ再開するのかとかされてね。もうその返事に困りましたよ。もうそうか。できるかできないか分からんけど、そうですね。まあ、いつになるのか分かんないけど、また絶対やるから、そんな感じで返事してます。でも、そう僕はね、あの時、いや、できるかどうかわかんないですねって聞いてて、まあ、できるかどうかわかんないですねって、マサさんが言うけど、やんないのかなと思ってたんだけど、結構、実はびっくりしました。やったんですよ。やることなかったんですね。そう、マサさんはやろうと思ってたんですね、その間。わかんないって僕には言ってたけど。やりたいと思っても、やっぱりお金かかることだから、そうだよ。やっぱり誰かが、来たら貸してくれないとできないですから。今回はそういうような出会いとかいろんなね、手助けがあってできることになったわけですね。そうですね。よかったね、本当にね。そうですね。まあ、これをね、ちょっと、なんとか生かさないと。ね。ネガティブな方向に。こっちは反対が一応ね、これ。一口でそうだね。ネガティブにそうだね。そうですね。
あまあ、わかまった。強制力が強いということは分かっにはこう結構べったりいられるようになるんですか？まあ、今、こう、釣り宿があるので、あ、そうだよね。で、この映像にもちゃんとね、喜んでくれるお客さんがいるから、あ、もうね、T シャツすごい。十分よね。あこれで、十分十分。実は、若さんとのこの撮影の私の時代に飛びなんまで。自転車コープトレーニングをしてて、すごい今汗がすいません。ごめんなさいね。続きましょう。はい。知恵の方あるんだよね。うんそっちの方もちゃんとお客さんもいるし。今帰ってる間にちょっとまあ、開けてるんですけど、はい。そしたら、まあ、2段階のね、付け方をしてるちょっとメッセージになってきてる。大丈ということが気がついた。もう、待ってますこの辺そうでするやん。看板なんか埋まってしまう夫。経験に意外と待ってたお客さんがゴムを引っ掛けたら、こっちへかけて、引っ張りながらこっちへやっぱり、じゃあ、マサさん見るわけです。そうだ、ピンとなって四国のアイランド、釣り宿海とマニラの。もう、外れんと。両方見ないといけない。まあ、まずはですね、理想的な形状って言ったらこっちのまあ、見てくれると、つけにくくなるけど。やってるんですよね。今、アイナンをちょっとこう釣り宿、やりたいという人いましたね。募集中です。ここれは本当に募集中です。これの形状を採用しよう。マサさんの言葉は動画で流した。ちょっと待って、これ撮ってる。はい。だから、ここを、まあ、僕みたいなあ、写形で、真撮ろはい。まあ、で、レンタルみたいな形でやるのもいいし、はい。まあ、従業員としてやるのもいいし、はい。相談させてもらってるじゃあ、まさにそれじゃあ、マサさんにそういう相談があるっていう方ね、働いてみたいと興味があるっていう方、ね、働いてみたいとそのスペースに関するビジネスに興味がある人でもいいのかしら。そうですね。まあ、どちらでもいいですので、興味がある方です。僕のね、LINE グループでメッセージ送ってください。マサさんに話がありますみたいなので、お待ちしてます。はい、フィリピン経済研究所の LINE の概要欄にリンク貼っておきますので、よろしく。まあ、そういう時代で、はい、そうすると、まあ、両方見るけれども、これからはやっぱりマニアの方に比重がいきそうな感じってことですよね。そしたらね。まあ、こちらのあれね、こちらのこちら次第とか。条件次第で、社員としてやりたい場合だったら、やっぱり僕も半分半みたいな形になるでしょうし、なるほどですね。まあ、すごく、まあ、僕も愛着持って、毎月来てくださってる方がそうですよね。両方にお客さんいるんだもんね。どっちもどっちがっていうわけじゃないですよね。両方ですもんね。そうなると、まあ、タイの方も日本人がいるのかな、どうなってるのかな、いいですか。マニアの会議とそうですか。まあ、その辺をちょっと今、試案中ですね。まあ、まだね、まだ左が多分、まだね、まだほら、もう2年間に道を語り合う飲み会っていうのをやってないわけですよ。はい。それをすごいやりたいよね。ね、僕らしびれたよ、本当に2年間やってみたいな。ね、中方がいい。いや本当に分かるでしょ。本当ね、だから、これはまあ、こっちを採用できたりして。やればいいんだけど、ちょっとそれその、最初のちょっとだけになりますけどね。はい。本当もう、参っちゃうね。参りましたよ。日本は、